カネキのネギラジ。どうもカネキの松尾です。サマです。この動画はカネキの YouTube チャンネルで毎週金曜日に配信しているラジオ番組です。ということで第5回の配信です。第5回目、5回目だから1月経つってこと。そうか、3月に始まってるから。そうね、4月9日、4月の第1週第2週ぐらいか。はい、今日配信する、今日投稿する分を昼間に撮ってるっていう。まあね、本当にこれまさしく今金曜日ですから、はい、お昼に撮ってそのまま流す。じゃあ生配信しろよって話じゃない。まあでも生配信はちょっとまだね、確かに怖い、いろいろな怖さ。あとこれも別に言わなくてもいいんですけど、うん、不吉な数字ですね、4月9日って。なんで4と9で。確かに、まあ、4も9もね、あんま良くない。部屋番号とかにはなかったりする数字だね。お風呂の温泉とかもないもんね、ロッカーキー。ああ、そうなんや。4と9。ゴルフ場とかもないもんね、4と9。あと、俺の知ってる数字の中でも4と9ってないもんね。どういうこと？わかりませんでした、ちょっと。ちょっとラジオだからってよ。ラジオだからってよ、あなた。ひどすぎる。でも今日は僕の地元の友達の誕生日なんで。あ、そうなの。おめでとうございます。おめでとうございます。いやいやいや、LINE でやって。マジで LINE でやって。そうです、ラジオでやられて。すいません。いや、ちょっとどうですかこの1週間。マジであれやったよな、この1週間。その YouTube で出した動画は、日曜日に時折リピート、おで水曜日にタイムキーパー、はいはいはい、ゲストを初ゲストをね大阪の41期の同期を招いてみましたけど、やりましたね。はい、どうでした？結果10人増えましたね。チャンネル登録ありがとうございます。素晴らしいですよね、本当に。2組の力で10人増えました。10人も増えちゃいました。なんかあんま良くないですか。10人しか増えなかったの。10人もです。ニュアンス含むね。失礼よ、せっかく出てくれたんやから、はい。でも時折ピートすぐまた東京行ってたよな。え、今日インスタで見たけど。何しに？なんか吉本雑貨。ああ。吉本雑貨のライブかなんかです。はいはい、まあ、もこの間福岡行ってたと思ったら、また東京行って。売れっ子ですよ。売れっ子ですよ、本当に。いいよね。どっちも行けるって、福岡とさ、東京とかさ。まあ。どっちもこっち、こっち行って次こっち。まあ、いいね、いいね。売れっ子はいいですよ。羨ましい、マジで。追いつきましょう。追いつこう、マジで。追いつき、追い越しましょう。ちょっと吉本坂とか、次もしオーディション来たら、あなたどうします？受けます？俺、俺ら受けてないですよ。1期生、2期生って2回ぐらいオーディションあったけど。次3期生になる。次3期生になるのかな。はいはいはい。どうします？来たら。来たら？うん。アイドルになるってこと？まあまあそうよ、完全にアイドルよ、しっかりとした。秋元康さんのもとで。そうよ、秋元康さんとなんか最終面接みたいなのあるらしいもんね、オーディションで。行きましょう。なんで上からの康に乗っかりゃ。康さんに乗っかったら間違いない。いや、それは間違いないよ。いや、マジで次あったら頑張ってみるか。あったらね。あったら本当にあるかな、あるとかね。でもこの時期になって来てないってことはないんじゃない。いや、まあ今はいや、ご時世があれだから一旦止めてんじゃない。なるほど、開けたらってこと。そうそう、だからあんま活動できてないって時リピも言ってたから。あ、そうなんですね。地元坂、はいはい、で久々の活動なんじゃない、今回のところ。ちょっとでも行きたいよね。福岡吉本からは美意識高須さんとか結構いいとこまで行ってたけどね。3次審査ぐらいだね。伝平さんもいいとこまで行ってた。いやー、ただね、やっぱそのクラスでも行けてないから、うん、もうよっぽどよ、本当にかっこいいのとか、本当のかっこよさと、あと本当のなんかスポーツマン。でもダンス審査とかもあるって言って。いや、そうそう、だからマジでダンスをエグザイルバリのやつをもう練習し始めようよ。でもライジングサンのあの振りはできるけどね。マジ？エグザイル。なんでできるの？練習した。いつ？え？中学校ぐらい。流行りだした時。練習するこの踊り、なんかテクニックがないと踊れない やつみたいな。おう、あの周りの表情で、めっちゃ練習した。そしたらできるようになった。あ、そう、うん、それちょっと今度やろうよ、ライジングさん。ライジングさん踊ってみたとかもさ、YouTube 結構やっぱあるやん。やっとるね。ちょっとライジングさん動画も作ろうぞよ。ということで、ネギラジでは皆さんからのコメントも募集しております。カーネギへ聞きたいこと、話してほしいこと、感想、疑問、ダメ出しなどなど何でもコメントしてくださいと。
毎回言っているんですけれども、そこで、書いてくださった前回分のコメントを今回読むということになってます。今回は何件来たんでしょうか。7件です。あら、ちょっと減っちゃった。まあ浮き沈みはあるんじゃない、それは。まあまああんま言わ、あんま特筆してね言わんでもいいけども。出囃子の話先週出たからね、はいはい、私はキートークの時より今の方が好きです。ほらほらほら、珍しい方もいたもんな。俺にでもこれ女性なんかな男性なんかな、私はっつってるから女性か、珍しいな女性で。名前書いてないの、ね、いや名前も、いやその名前はそのなんハンドルネームみたいな感じだけどさ、ラジオネームみたいなさ、ちょっとどっちか分からんけど、あすごいわ、DM でさ、あの出囃子何ですかって聞いてきた JK がおるし、その人からコメント来てる。えキートークもめちゃめちゃいいですねと、どちらもいい曲ですし劇場で出囃子かかるとテンション上がりますと、また劇場行きますっていうこと。ありがとうございます。ありがとうございますね。いやでもね、まあキートークもいいけどね、JK にはそっちの方がいいんじゃないか。だから番長3だもん。いいやろ、ね、だもん。あ出ました、なんか沢が行きつけのあのお肉のはいはいはいバルみたいなとこのお兄さんですね、はいはい、平尾のカリフォルニアキッチン、カリフォルニアキッチンというお店を今されてると。ぜひ行ってと、企画も待ってるよって。おだからお店借りてなんか企画できますよ、 肉企画。おただは薄いけど長く話してくれたけんサービスをするよって。嬉しいじゃないですか。じゃあ行きません。何やこれ。そうです、嘘です嘘ですとか言ってた。近々恥ずいけん。でもね、ありがたいですよね。平尾なんだ、お店。平尾ってちょっと遠いですか。平尾ちょっと遠いよね。西鉄で、ちょっと西鉄ゲームするじゃん。は？西鉄天神、役員、あれもう違う。天神、役員、平尾、大橋。合ってる？いや、分かんない。西鉄乗らんから。西鉄乗らんからな、地下鉄しか。我々は。地下鉄か、バスかやもんね。あ、バスか。乗るか。平尾って、あの、渡辺通りの奥ってこと？いや、まあそうよ。流れとしては。だけど、大橋よりは手前なのかな？カリフォルニアキッチン。カリフォルニアキッチンね。お近くの方はぜひ、行かれてみてはと思いますけれども。あ、1個目と1回目、視聴いただきました。おう。次も頑張ります。ああ、頑張ってください。ジャッキー・ヒカルチェーンさんや。もう常連の。松尾くんの誕生日の夜に寂しかったから女性に電話した人数5名やったかな、過去わら。誰かに電話し、誰に電話したか聞きたいっすね。言うわけないでしょ。それ何のやつ言ったっけそれ。いや、あれじゃない、伝平さんの福岡吉本ニュースじゃない。ああ、福岡吉本チャンネルの。なんでそんな詳しいんですか、ジャッキー・ヒカルチェーンさんは。すごいな、本当に。ありがとうございますね。あ、で、ヌーさんね、激アツライブ3本ともすべて見ました。どれも90分あったとは思えないほどあっという間ですごく楽しい時間でした。おネギトラの時知ってる曲がたくさん流れて嬉しくなりました。お二人はカラオケ好きですか。お箱の曲があったら教えてください。今のデバイスすごくいいです。ああ。まあその激アツライブ3本ともありがたいですね。ありがとうございます。90分90分90分で、ね、なかなかいないんじゃない、コンプリートしたカーネギー激アツ3レーズコンプリート。確かにいいね。いいね。名前何やってんの。ムさんです。ムさん。いや、いつも多分来てくださってる方ですよ。ありがとうございます。で、このネギトラの時の曲ね、知ってる曲がたくさん流れて嬉しくなりましたと。その会場の時とか。そうそう、客入れ、客出しとかも曲がかかるんですけど、ね、そういう時もね、ちょっと、まあ一人一曲ずつとか、選んで出してるんだけれども、はいはいはい、あの時とかさ、ちょっともう、サワとか全く出さないの、なんでもいいみたいなさ。まあ、俺あんま気にせんもん。のくせなんか、テイラー・スウィフトとかやっと選んだと思ったらテイラーって選ぶやん。どういうこと？テラスハウスの歌ね。いやいや、ちょっとなんか、なんで今ってなるしさ。時代は進んでないの、俺の中に。止まってるの。アップデートしていくよ、そこ。だけど俺、できることなら全部俺が決めたよ、曲。やっぱ、選びたい曲いっぱいあるからさ。単独とかもしやったら俺全部曲選ぶさ。申し訳ないけど。いや、出囃子1曲与えてんだからいいやろ、それ。番長を入れてよ、直樹曲がまだあるんだから、番長は流したい歌が。無理無理無理。いや、てか、ビブレ、前の劇場で単独1回やらせてもらった時、入れてやったやろ。あれ、よかったです。番長のやつ。あれ、しかも、ありがとうございました。いっちゃん最後のネタの出囃子、いっちゃん最初のネタは、出囃子は、なんか、それだったよね。番長するやつ、ね。今の出囃子、うん。で、最後のネタ。最初と最後ってなんか曲のアルバムとかもそうやけど、なんか大事やん、うん、なんかちょっと始まりと締めっていうのでさ、どっちも番長するやんだけどね、うん、これ情報中の情報よ、うん、
うん、私からしたら。なんか一回きりです。もう二度とあなたには任せませんか。曲線は。じゃあ俺一人で単独するとき。ちょっと待って待って待って。一人で単独する。あれだけ。触らないと。今後。いやいや、何をするの。そう、ピンネタ。ピンネタ。ストイックだね。企画ライブじゃないね。企画ライブじゃない。ストイックすぎ。ストイックや。あ、カラオケの話よ。カラオケのお箱ありますかって。お箱かー。うん。なんやろな、もう最近全然行ってないし。そうね。カラオケってさ、何行ったらさ、俺昔何歌よったっけってなるなる。毎回なる。毎回なる。毎回なるよね。そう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 。なんやろ。しかもさ、カラオケ行かない時期もバーって長くなるとさ、うん、もう自分の好きな曲しか聴かなくなるよ。うん。ってなったらバーっていろんな人が一堂に会したカラオケとかになったら、まあ今はないけどね。うん、もしなった時に、自分が好きで歌える曲とか、周り知らんかったりするよ。うん、嫌やん、それって。変な空気になるやん。さすがにいいよと言われたりもするけれども。うん、でもちょっと気まずい。うん、だけどもう何も歌えんよ。で、俺が毎回たどり着くのがアクアタイムズね。アクアタイムズはみんな知ってるからいいんですよ。で、めっちゃ好きだし。うん、だ結局アクアタイムズしか歌わんやつになってしまうもんな、毎回。あります？なんか。俺は第1回目のネギトラのディッシュの猫を歌ったじゃん。ああ、歌ったね。あの時めっちゃ聴きすぎて、あれが好きになりましたね。で、カラオケ行ったら歌う？歌います。きっと。きっと歌うの？きっと一人で歌います。あれはみんなで歌ってたから、ちょっと物足りなさがあったから。A メロ、B メロも歌いたいと。全部歌いたい。全部歌えるよ、多分。すごいね。歌詞なしで。そのぐらい聴きまくった。まあ、そのぐらい去年流行った曲やけんな。うん、やっぱその曲の力はあるよね。流行るのが分かるっていう、うん、自分もやっぱハマっちゃうから、ね、10年ぐらい多分猫です長すぎる、さすがに長すぎるってまあでもちょっとね、猫といえばちょっと日曜日に上がる動画もちょっとねお楽しみにということで、ほう、多くは多くは語りませんけど、意味深な、まあまあまあ、意味深ね、意味深意味深、一緒やろ意味は何その貝塚みたいな、はいはい、意味深、はい、はいはい、お前が走らんじゃあ最後のコメントです、はい、はい、クイックで答えてください、クイックで答えてください、1点ビハインドの8回裏、ノーアウト1、2塁の場面でバッターの心得を教えてください、打つぞなるほど、クイックで打つぞです、ね、なるべく大喜利っぽく読んだつもりだった打つぞが、打つぞです、ありがとうございます、ということでこんな感じでコメント紹介していきますので、皆さんどしどしコメントすぐ書いてください、お願いします、お願いします、ということでこの1週間ね、いろいろありましたけど、大事件があったよ、え、あのね、これはマジで皆さん知らないと思いますけど、あのアドバンテージ坂本という男がねいまして、福岡吉本 NSC 福岡校1期生の我々の同期に、はいはい、アドバンテージ坂本っていう男がいたんですよ。これアドバンテージっていうコンビの坂本の方とかじゃないですからね、アドバンテージ坂本っていうピン芸人がいたんですよ、うん、いましたよ、あいつがね、まあ、変わったやつだったよね、まあ、ネタ見せとかいっぱい NSC でいっぱいあったけど、もう1個のネタしかずっとやらないライブ出てもずっと同じネタしかしない、アドバンテージ坂本って、まあ、変わったやつ、ぼーっとした感じの雰囲気のやつがいて、そいつが卒業と同時に東京吉本に移籍したんですよ、うん、で東京で活動してるっていうのは我々、まあ、知ってた、はい、でそのアドバンテージ坂本はでも東京でも同じネタしかまだやってないんですそうなの、うん、でツイッターをやってる、ツイッターでライブ配信とかしてできる機能があって、うん、ツイッターでライブ配信してるなと思ってちょっと覗きに行ってみたら、ずっと真顔のアドバンテージ坂本が30分間無言でこう画面見続けるっていうさ、うん、意味のわからん活動、活動と呼べないけど、うん、っていうのをやってる、で舞台に立てば同じネタ、うん、っていう芸人がいてね、同期の知ってるでしょ、もちろん知ってるよ、ただまさかあいつが我々の同期で誰よりも早くゴールデン番組に出るっていう、全国ネット、あの花大さんと千鳥さんがやってる番組鉄板いただきますみたいな、はいはい、あれが4月から新しくなったから、違うかな、なんか、まあ、でもほぼ同じ感じの、うん、で4月からその始まった新番組の第1回目の放送、うん、
第1回目の放送第1回目の放送にアドバンテージ坂本が出てんのよ。TVer でまだ見れる。俺見たけどさ、TVer で。おう。やばと思って。どういう風に出とったの？それが、まあ、企画として、なんかいろんな売れてる売れっ子の芸人さんとかさ、うん、あと文化人の人、あと売れない芸人みたいなカードがあって、うん、それカードをこう選ぶの、うん、その花大さんと千鳥さんが、うん、でそれでバーンってそれぞれ1枚ずつ手札から出してそいつらが戦うみたいな、うん、で事前に撮ってある VTR で例えば大声対決とか、うん、反復横跳びとかそういうお題がパンで、ねうん、カードを出した後に、うん、じゃあこの人たちの反復横跳び見ていきましょうで VTR 見るみたいな、うん、でアドバンテージ坂本は大声対決の時に大吉さんがカード出してね、うん、で戦って、まあ、負けてたけど、うん、でもそれでもネタの様子とか一瞬チラッとこう映ったりして、へえ、すごくない？うん、同期の芸人がゴールデンタイムよ、全国ネットだぜ、TVer で誰でも見れる、うん、そこにいち早く食い込んだっていうね、まあそのキャスティングの枠はまあ枠だけれども、その売れない芸人みたいな、あ、でも違うな、売れない芸人じゃなかったな、ネクストブレイク芸人って書いてある。売れるやん、もう。そうなんだよ。やば。やばなんだよ。でも俺が言いたいのは、それでやばーって思いつつも、でも熱くなったわけさ、うん、やっぱりあの時同じ授業、同じ学び屋で学んだやつら、うん、うちの一人が東京行って大丈夫かなって思ったりもした、うん、でもそんなやつがあいつあいつなりに頑張って突き抜けて一応テレビに出たと、うん、っていうのを俺らの NSC 1期生のグループ LINE で、うん、秋定さんが送ってきたじゃん、うん、どこにあるかな、秋定さんって僕らの NSC の担当だった、まあ、校長先生みたいな、まあ、社員さんがいるんですけど、その人がそのテレビに出た坂本の写真をこう撮ってね、でグループ LINE に画像を載せて、うん、彼も頑張ってるみたいです、みんなで頑張っていきましょう熱いねみたいな、うん、アドバンテージ坂本さん元気に頑張ってるみたいです、皆さんも3年目芸歴頑張りましょうって来てんのよ、いい人や、うん、秋田さん、うん、いい人やと思って俺も熱くなったけどさ、うん、速攻で12時2分、夜中の2分、12時2分に来てて、俺も夜中の12時2分の間に返してるから、うん、負けてらんないっすね、うん、って記録無視です全員19人いて、同期のグループライン全員見てる、全員、いや、記録17 1人見てない記録無視。いや、だから俺話しながらちょっとおかしいなと思ったけどさ、うん、なんか初見のリアクションしてたよな、うん、出たいの、うん、グループライン見て知ってる？いや、俺見てない、ガチやっぱこいついや、見たよ、既読はつけたけど、そんな内容とか見てないもん、あ、その、NSC のグループライン来てるポチッすぐ消しなんてのえなんで読まんの、読んでもなかったってこと、じゃあ坂本がゴールデンタイム出たの知らんかった、知らん、やば、本当に本当に嘘つけ、いやいや、まあ、引くに引けんくなって嘘ついてない、え、本当になんです、なんで見らんとグループライン、でもう一番下に松尾亮が出てたよ、ああ、負けてらんないっすね、負けてらんない何を、いや、だから遡れ見てないのもあるの、遡れよ、その前を見てないのもあるの、何言おうと思って、何言おうと思ったら遡ったら答え書いてある、なんで遡らんかった、忙しかった、取り込んでたから、嘘でしょ、本当、いや、でもっていうことがあったわけさ、うん、だから、まあ、サワだけじゃなく他の同期にも言いたいね、なぜ無視するの嫌われてないじゃん、嫌われてるのかと、いや、だから本当に、負けてらんないっすねって書いたら、おー頑張っていこうぜみたいな、ニコさんもパンパンパンとか来てもいいじゃん、別になんで誰も、ちょ、熱くいこうぜ、 NSC 1期生だぜ俺ら、花の1期生だぜ、なんでそんなさ、ちょっとなんか飛車に構えてさ、それを見て何をやっていこうとか具体的にはできた、いやいや、でもやっぱ貫くことってすごいなと、だって NSC の頃からずっと同じネタをやっててさ、うん、そのネタが流れたよテレビで、ちょっと、うん、ちびまる子ちゃんにの歌に合わせてククーの8の段を言うって知ってるやろ、あれを千鳥さんと花出さんが VTR 越しに見てんの、伝説のネタすごいやろ、それすごいと思う純粋に、すごい、そんなやつおらんやろ他に、俺ら同期、
それがすごいって話よ。だからやっぱね、自分のことを信じて貫いた坂本君、うん、で東京に単身乗り込んで、うん、っていうのはやっぱなんか、あやっぱなんか見つかることもあるんやなって、見つかる人は見つかるやなって、貫いたからこその結果っていうことっすよ。いい、だから熱くなりましたけどね。なるほど。うん、どうですか、ギャラとか良かったのかな。何しに良かったのか気になる。確かに気になる。そうそう、気になる。だってその大声対決、反復横跳び対決といろんな対決があって、それ多分ね、カードに載ってる人たちは全部撮ってるよ。あ、なるほど。全部撮って発動した時の映像だけ使うみたいな感じだけどさ、うん、まあ結構拘束時間もあったはずやけど、うん、まあ結構あるかもな。わからんけど、いや2年目、3年目やけんね。それ NSC のグループラインに載せる。ギャラ高かったと。なんで俺が聞くんそれ。あなたが聞きたいなって。俺が聞きたい。そしたらこれだったら帰ってくるかもしれない。いや、でおらんけ。あ、おらんか。すごい。なんでおらんとこで聞く。どういうこと。まあまあまあ、僕もこんな感じでしたかね。でも坂本のお母さんはしょっちゅう来てくれるよね、この劇場に。お母さんだけが福岡地元に残った。坂本は抜けていったけど、お母さんだけ残ったよ。お客さんとして。ありがとうございます。見てらっしゃるかな、見てらっしゃらないかなっていう感じでしたかね、今週は。なるほどな。なんかありました。いや、まあ芸歴3年目つながりで言いますと、3年目の話はそこまでしてないけど。芸歴3年目無理につなげんでいいと頑張ろうって思ってるところ。ああ、そうね。ちょっとね、俺はね、支配人に、新田さん、新田さんにとてつもないことを任された。ええ、ちょっと熱い話聞けんじゃん。福岡吉本の今までの歴史を、福岡吉本っていうか吉本全体の歴史を、 お前が変えていってくれみたいな言われたことある。そんなわけないやん。でも俺はちょっとまだ納得いってなくてさ。はあ、ちょっと話聞いてくれる。いや、それはいいですよ。4月から宮崎に新しいエリア社員さんが来るってなって、ああ、ご挨拶一回させてもらったかも。そうそう、来てたじゃん。で、新田さんにまずその人が挨拶してて、俺もそれ見てたから近くで、あ、俺も挨拶しに行こうと思って、それ宮崎の社員に、芸歴3年目のカーネギーの沢と言います。吉本の挨拶やね、いわゆる。ってしたら、新田さんがいきなり、おい、その芸歴3年目っているかって言われて、おお、新田さんが福岡吉本でトップの、トップの根幹を揺るがすようなこと言うやん。あ、いや、もうこういうもんなんで、いると思います。なんでやん。そう習ってきたしな。いや、やっぱ芸歴を相手に教えた方がいいと思うんで。伝える、知らないからね、俺らのことなんて、うん、誰も。それってなんか自分のハードルを下げとるのと同じじゃないかみたいな。あ、まあ3年目ってなると下げることになるか。だ、言わん方がいいやろ。でも言わないとわからないと、その先輩、大阪東京からゲスト来られた時に、先輩後輩っていうのはわからないじゃないですか。あ、自分が後輩ですって言うと。そうそう、いや、そんなんじゃなくて、普通大阪東京が来る時はその人の芸歴ぐらい調べていくから、別に言わなくてもこっちが下手に出ればこいつ後輩なんだわかるやろみたいな。あ、なるほど。言う必要ないやろ。へえ、新しい価値観。でも言うなって言われて。マジ禁止された。禁止されて、おで、お前がその全員に広めていけから。はいってめっちゃ戸惑ったよ、そこに。いや、でも、いやって言いながら、俺まだ納得してないけん、うん、あいつずっと言っとるけど。どう思う。いや、まあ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 、確かにそれは興味深い話やね。どうしたらいい、俺は。無視していいんじゃない。それはそれはもう逆にもうノリにするか。ノリに、新田さんに挨拶するときに毎回3年目の沢ですって言うんです。朝会ったときとか。で、ノリにしていけばもうその問題うやむやになる。大丈夫。いや、いけるやろ。そんな分かってくれるやろ。ここの劇場の全ての権力を持ってる人ね。いや、そうだ、一番偉い人よ。そこに歯向かったりしていいと。いや、歯向かうっていうか、あ、こいつこの間の話を不倫に使ってプロレスやってきてんなっていう感じになる。なるか。いや、結局プロレスしていこうよって話じゃん、やっぱそれも。で、その指令を出した新田さんもそんな適当な命令は出さんけどさ、本当にそう思ってるのか、この無理難題をこいつはどう超料理するのか。ガチのトーンとガチの名刺だよ。そこをやっぱね、プロレスにできたらかっこいい芸人さんにめちゃくちゃ。
俺そういう人になりたい、俺は。そういう人になっていきたい。全部こう、みんなこう笑い、結局笑いに通うっていうね。やっぱそういう人に憧れるな。沢東にはぜひね。いや、沢東の人からはやっぱそういうとこあるからさ。やっぱもうそこ、あ、そこすらギャグに変えるか、こいつって、やっぱ新田さんに思わせようぜ。おざっす。ギャリキさんの目の前にもそうです。毎回言おう。新田さんに。めちゃくちゃ怒られる可能性ある。いや、怒られたら終わりだよ。マジで。いやいや、怒られたら終わりやけども、そこをやっぱギャグですよってする雰囲気、顔、声とかをの練習にもなる。これを見とるかもしれんぞ。じゃあちょっと挨拶しとこう、新田さんに。カーネギの澤と言います。お願いします。もうひよってんな。やっていこうって芸歴を言うなよって言われたら、もうそんなもう押すな押すなと一緒や。手を見せて手を見せて。うるっす。芸歴さんの金言います。うるっす。それでいい。もうこれをしていってほしいな。でも俺が言われたわけじゃないからな、その芸歴の話。サワが言われてるからさ、サワがやらんとやっぱ違うよね。うっす。ギリギリ3年目のカネギーさんです。うっす。それただの失礼。塩梅はある。塩梅はウイスまでやったらもうウイスがメインになってしまうから、そこに突っ込まれてしまうから。難しいなぁ。まあでもまあそれは一大事やね。一大事やった。ちょっとそれは新田さんとの今後の関係性もちょっと楽しみにしていきながら、うまくやっていきたいですね。うまくやってるとか言うなよ、あんまり。いやでもね、そんなね、だって新田さんってすごいじゃない、シャレキとかもさ。すごい。そんな方とそんなフランクにお話しさせていただいているっていうことがやっぱりこうね。まあ確かに、ね。ありがたいですよね、福岡の人も。これもまたいいところかもしれないですね。と、うん、いうことで、今週はこんな感じになります。はい。カーネギーのネギモンチャンネルではですね、毎週金曜日のこのラジオ、そして水曜日と日曜日に企画動画もアップしております。ぜひぜひご覧いただき、高評価、コメント、チャンネル登録していただけると嬉しいと思っております。よろしくお願いします。日曜日のね、企画動画ちょっととんでもないのが上がるんで、ちょっとお楽しみによろしくお願いします。はい、ということで本日の放送もありがとうございました。また来週。ありがとうございました。